さて、始まりました。モッチェスチャンネル。お願いします。総先生においでいただきまして。はい、いや最近ですね、はい、文系をバカにする風習がすごいんですけど。ありますね。はい、理系が文系をみたいな。いやもう嘆かわしい。どうなんですか、理系と文系両方行った人からして。そうですね、まずね、なんでバカにするんだと思います？なんか教科数だとか逃げたとかいろいろよく言われますけどね。間違いなくそこあると思いますね。はい、僕の試験ですよ。基本的に作業量が多いじゃないですか。はい、理系のが学ぶべき物理的な量が多いんですよ。うん、でこれしんどいことやった人っていうのはね、そこでアイデンティファイというか、自分はこれだけやったんだっていう、もう自分自身ができちゃうので、それよりね、過小な量をして大学に入ったものに対して優等意識を持っちゃうと思うんですよね。そうですね。これ大学時代にね、ずっとね、これボーンってやってたやつがいて、おうほうほう、こう、こぐ方のボーンとね。こぐ方のって、違う方のボーンって何？まあまあまあ、いろいろ。怒るやつが、これ許せないぞっていうボーン。もうこうなるから。で、そのね、そのボーンってやってたやつがいいですか？はいはい、その、ものすごいね、こう背中でこぐらしいんですよ、ああ、はいはい、ボートって。僕知らなかったんで。やりますね、で、背筋がもうこの、逆三角形になっちゃって、はいはい。で、背中鍛えると人間っていうのはバランスが悪くて、うん、大胸筋も含めて鍛えないと、前後のバランスが悪いみたいで、うんうん、結局ね、とんでもないマッチョになって、はい、体育会系の中でもね、すごい体つきになってくるんですよ、うんうん。大いなる記録というかね、残したやつで、うん。結局ね、4年間かけてすごい体育会系でも偉くなったんですけど、うん、最後にね、僕の印象に残ってることも残したんですけど、うん、ボートをやらずんばね、体育会系をやったとは言わせないというね、うん、要はね、努力が視野を狭窄させるということはあると思うんですよ。うん、はいはい、で理系がね、何でも偉いかっていうと、やっぱりその、今科学的な知見が世の中で最も説得的じゃないですか。うんうん、僕も理系だったので、この世の説得的な概念としてサイエンス以上のものはまだないとは思ってるんですよ。うん、ただ科学みたいなものが完璧なわけではないし、うん、理系学問というのは例えてみたら自動車教習所だと思うんですよ。こう教習所に行って車を走らせるルールとか、何秒前に方向指示器を出すとか、いろいろ勉強するんですけどね。うんうん、この一般原則としてのルールって現実の中に入ると様々に応用しないとダメじゃないですか。うん、そうですね。むしろルールに違背するような出来事があったりね。うん、で、文系学問ってのはそこのところ、現実の中の個別の事象に対する学びなんですよね。うん、だからね、原則誰にでも当てはまる部分ではないので、誰にでも当てはまらないという普遍化されてないせいで説得力がないと思っちゃうかもしれないですけど、うんうん、これね、文系学問っていうのはある人にとっての世界観なんだね。うん、逆に言うと理系学問が全くアンタッチャブルな世界を解析したり議論したりする世界なんですよ。うん、まあ、だから両方住み分けが効いてるというかね。でもっと言ったら外国なんて文系理系、まあ、ないことはないらしいんですけど、そんな明確に区切らないじゃない。区切らないですね。うん、どちらの科目を主にやるのかという、まあそれぐらいの比重はあるけど、だからね、制度がまずあって、その制度をくぐって大学生になってるんで、私は文系タイプだとか理系タイプだとかね、もうなんかその文化制度に着色された偏見でものを見てるわけであって、これってめちゃくちゃ狭い見識じゃないですか。そうですね。うん、だから文系理系っていう言い方をする人って、よく言うフェミニズムの論争じゃないですけど、男だから女だからって言ってるのと同じでね、はい、ものすごくね、自分が教養の浅さを露呈してるような気がするんですよ。おー、いいじゃないですか、ポンと言ってください。全くその通り。ちょっと厳しいこと言い過ぎました。まあまあ、要はね、文系とか理系という分け隔てが、まあ今日本しかなくて、で、これがまあなんか日本で学んでしまったから、そういう目で我々ものを見てしまってるけど、ここはなんていうかな、本来客観的な事実としてあるものではないんでね。で、まあ、どちらも役に立つし、どちらも学問として面白いと思うんですよ。まあ、理系学問の中で僕よく出すのが、いわゆるエントロピー増大、熱力学の第二法則といって、僕らね、この宇宙、ビッグバン以降の創造のね、根本原則みたいなものの一端にね、もう本当にわずかですけど、触れつつあるんですよ。これってエキサイティングで面白いじゃないですか。学びとして楽しい。でも、理系学問を得た人ってね、そういう文系学問値に対して、ほぼほぼ触れずに一生を終えていくんですよ。また逆に理系学問を学んだ人って、例えば漱石も外もシェイクスピアも何も読まずにね、うんうん、この世界の人というものないし人間模様というものの本質について触れた、死に対して何も知らないままこの世を終えていくんですよね。うん、だから要はね、面白いことに対しては全部手を伸ばしてバリバリ咀嚼できた方がなんかいいじゃない。はいはい、うん、合ってるかどうかって僕なんか分かるほど偉くもないしね、うん、それはどうとも言えないんですけど、やっぱり何でもね、学べた方がいいじゃないですか。うん、ね、
ところがそのカテゴリーを2つ分けちゃうと、理系の人は文系を縁遠いものと見るし、文系の人は向こうを異質なものと見ちゃうせいで、なんかね、お互いね、住み分けがどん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 こう分かれていっちゃうんですよね。これって健全なことではないですよね。そうですね。分野をね、こうまたいでやっていくのが素晴らしいものだって言われて、そうなんです。まあ実際入試問題、英語の長文でもそういうのよく出てくるんで、もう全くおっしゃる通りです。で、現代文の問題なんかもそうで、文系に特化したようなトピックを出したら、文系学問地に対して就職した受験生少し有利になるじゃないですか。はいはい。またこう理系に特化した話出すと、数学記号なんかにこうアレルギーを感じちゃう人なんかは、もう反射的に点取れないと。はい。こう両分野にまたぎ立ってるような、例えばね、脳科学とかね。脳科学ってほら、いわゆる生理学的なね、自分の中の人体の医学的な話という理系の話でありながら、私とは何だという自己意識を生み出す機関でもあるので、文系的哲学的な論点にもなるんですよ。はいはい、であるいは心理学ですよね。はい、ね、心理学なんての本当に理系的なこう定量的な計測もできる一方で、この自分というものに対するやっぱ論求とか心の問題って数量化できないところもあるので、両分野またぎ立つような学問地で、そういうのがねよく出てくるんですよ。うん、そうそう。だからね、どちらかを毛嫌いした時にはあんまうまくいかないと思うんですよね。そうだと思います。そうやってやってる人たちうまくいかない。僕自分そのアメリカ認知科学だったんでやってたのが、はいはい、認知科学っていうのは、はい、そもそも日本だとね、もうなんか認知科学って聞いたらもう理系だって、はい、思うかもしれないですけど、はい、もちろんコンピューターサイエンスも必修だし、脳科学も必修ですけど、はい、哲学必修ですからね。あ、なるほど。へえ、すごいですね。そうなんですよ。だから、例えばじゃない、論理っていう言葉がね、言葉だけでこう、形骸化して僕世の中で走ってるような気がしてならないんですけど、ただ、とても大切なことじゃないですか。このロジックという概念は、そもそもね、理系のものではないんですよ。うん、文系のものでもあるし、むしろ例えば数学なんていうのはこのロジックが可視化されるじゃないですか、はいはい、数式の展開なんていうのはこうだからこうだからこうってこう順番に考え方の思考経路が可視化されてるじゃないですか、はい、で文系の話はそこがこう脳内で処理されてるわけで、むしろねロジックみたいなものを持ち込むべき必然性は高いんですよ。でもうちょっと言うと論理だけで世の中が裁けるかというと、僕はそれもちょっと、あんまりそうではないんじゃないかと思ってるところがありまして、はいはい、例えば理系学問の中でも文系的なものを学ぶし、例えば僕分転していった経済学部でも最適化問題とかポートフォリオ問題って言って数学をいっぱい使いますし、微積とか確率なんでめちゃくちゃ使うんですよ。だから理系学問が得意じゃないからといって逃げて文系に行ったら理系学問地から逃れられるわけではないし、また逆も真なんですよね。そういう意味ではもうちょっとね、あっちとこっちというね、境界線域を厳密に分けない考え方した方が、そうですね、横断的な見方をね、全くおっしゃる通りしないと、研究していれば分かると思います。まあ、認知言語学なんで、はい、統計できないとダメなんで、全くそうなんです。はい、そういうのとか、やらないといけない。でもやっぱね、数字苦手だと、そういうのからまあ避けちゃいがちですけど、おっしゃる通りです。だから僕がずっと読んできた論文っていうのは、日本の文系理系に当てはめたらどちらかというと理系だったんで、僕ずっとやってた。あ、まあそうですね、藤原正彦って日本を代表するね、ケンブリッジ大学に留学なさった数学者がいらっしゃるんですけど、この人はね、学ぶときに一番大切なのは日本語だと、1も2も日本語で3、4がなくて日本語だって言って、もうずっと、ね、数学者がそれを言ってる、でなんかね、学問を本当にやってる人っていうのがやっぱどこにたどり着くのかって言ったら文系理系の壁をどっかでね相対化していくじゃないですか、だから逆に言うとね、本当に皆さんがよくお見かけする理系のがやっぱり偉いんだっていうのは、理系学問に対する一つね、思い込みとか憧れとか、自分が受験時代ね、理系をずっとこうちょっと物量的に多いし大変だから、あれ大学行ってもそうですよね、はい、リポートリポートばっかりで大変なのに、文系のやつらは陽キャで高校したあいつらあの野郎みたいな、ね、うっせきした思いがすごくねじくれて出てるような気がするんですよ、でも文系学問の中で学んだ人の中でもこうしてね、もう本当に真面目に一度もう駆動者のように勉強してた人もいっぱいいるし、ここっていうのはね、どちらに行ってもやっぱりね、いろんなやつがいるじゃないですか。そこの実態を踏まえずに、自分の実体験だけで勝手に世の中を見ちゃってることそのものが、もはや論理的ではないし、もっと言うと科学的だとか理系的ではないじゃないですか。学びそのもののね、未熟さを僕はね、露呈しているような気がしてならない。本当に。いや、そうです。だから文学部コンプレックスはすごいっていつも言われますけど、一切ないですけど、何の後悔もない。何にもない。前はね、慶応の文学部っていつもだから小学部とか他のよりも文学部が難しいって言ってるのはコンプレックスだって言われる、
何にも持ってないです。本当にだからそれはね、あのおっしゃる方のコンプレックスが反射的に投影されてるわけですよ。でもそこを分析できることがいわゆる理系的な客観視の学問であったはずじゃないですか。だから学びそのものがね、本当に申し訳ないけどやっぱりね、まだまだ緩いんじゃないかなと思って、うん、どこか同情禁じないと僕は思いますね。あと就職理系の方がいいんだとかってよく言われますよね。まあそれは現実的にねないことはないような気がします、僕は。でこれってやっぱりね、日本のね悪弊の一つなんじゃないかなと思うんですよ。つまりその世の中で理系をいたずらに商用し、文系の学部の学生をちょっと貶としめるというかね、若干ここにねアンバランスの差を見るでしょ、こういう体制がどっかで制度を作り、でそういった人たちが企業の中で採用担当も含め人材を担当するようになると、そういう文化がどっかで固定していくじゃないですか。だからね、結局日本ってね、黒船がやってこないと開国されない国のような気がしてならないんですよね。だから海外からの企業が日本にどんどん進出してくるとか、日本の円がどんどん弱くなるとか、これいよいよどうにかせんやならんぞってなって初めて、今までの考え方が改められるというかね、そうですね、抜本的な改革が起こるというか、そこまでずっとね愚かな偏見が起こするのかと思ったらね、暗淡たる感じがする、そうですね。だからやっぱり入試も変えなきゃってねなってるのも、それは大きな原因ですからね。本成長止まっちゃったしみたいな。いや、おっしゃってる通りですね。まあだから僕なんか本当に国語を教えてるんでね、文系みたいに言われるんですけど、授業を聞いてる人の中には何かこう理系的ですねとか言えるんですけど、僕だって科学実験クラブ作ったくらい実力の持ち主ですから、もう小学校5年生の時に。それの実力？そうなんですよ。ちょ、思い起こせば、ちょ、話長くなるけど話しますけどね。小5の時にどうしても科学実験クラブやりたいって言って、先生に言ったら、それないと。じゃあ作りますって言ったら、顧問の先生がいるって言ってね。でいろいろこう駆けずり回った結果、理科のサマタっていう先生が、じゃあ私が顧問なってやるって言って、で部員は2人だったんですよ。僕は部長でね、もう一人はリーダーって自分のこと呼んでて、どっち偉いか毎回喧嘩してたんですけど、もちろん僕が偉いんですよ。で水酸化ナトリウムで葉っぱをこう煮たりね、落ち葉を集めて焼き芋実際やってみようってやってみたり、面白かったんですよ。水酸化ナトリウムで葉っぱ煮たら、水酸化ナトリウムで葉っぱ煮たらどうなると思いますか？ちょっと森田先生、はいはい、一生懸命話してんだけど、もう答え言いますよ、待ちません、はい、葉脈だけになるんですよ、はい、もうねすごい綺麗な真っ白の葉脈だけなるの、はい、でこれどうするんだと思うでしょ。本のしおりにするんですよ、はい、なんだそれもっと感動してくださいよ。いや僕もだって学研の科学、ね、僕もそれ大好きだった。取ってたから学習がね、そうなんですよ。科学が理系になってたけど。懐かしいわ。まあそれぐらいね楽しかったんですよね、理系学問地。僕は日曜日とか休みの時はちっちゃいね爪楊枝を一個持ってって、で画用紙の上に立ててね、太陽のこう傾きと影を、ね、はいはい、南中高度を測ったりね。はいはい、今引いてます皆さん。大丈夫ですか？だから全カットで、はい、大丈夫。そういうの一人でやってるタイプで。はいはい、でも一方でアルセーヌ・ルパンの本とか江戸川乱歩ね、推理、はいはい、小説ばっかりでしたけど、夢中になって読んでて、なんか弾いてますちゃんと友達はいましたよ、友達はいたんですよ、リーダーがいた、はい、どっちも楽しい、全部楽しいです皆さん。学問ってね、世界の何たるかを知ろうと思ったり、その中にいる人の心を知ろうと思ったりね、人間の知的好奇心を満足させようという飽くなき営みであって、それをねこっから向こうとこっちってこう分けていくことそのものがね本当ではないんですよ。なるほど。ちゃんとそんな領域分けるんじゃなくて領域展開して、はいはい、だから少なの領域ですよ。だからいちいち領域をかけるまさに神業みたいなということでございました、はいはい、今回は総先生にですね、文系をバカにする理系はバカということで、バカじゃないかって、そんな言ってないけど、文系いじめて楽しい、いやいや、もっと広い気持ちで全部楽しんでくださいということです、はい、ご視聴ありがとうございました。はい、ご視聴